まずはジェット気流って何かとかフジって何かみたいなお話でありますね。サーキットトレーニング1は全部で6問あります。これをですね、12分間でやっていただこうかなと思います。トレーニングなんで、なるべくこう実感を意識して、シャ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 解いてみるみたいな、そんな感じですよね。